雪の森に生まれた時から、私は知っていた。冬の静けさは、優しさではなく刃だということを。私はシマエナガ。北海道の森に生きる、小さな白い羽。全長14センチ、重さ7グラム。その軽さは、冬の重さに押しつぶされそうなほど脆い。けれど私は、この森を生き抜くために生まれた。巣の中で兄弟姉妹と寄り添い、餌をねだる日々。親の羽音が近づくたび、小さなくちばしを空へ突き出した。あの時の飢えと渇きこそ、私が最初に知った世界だった。やがて巣立ちの時が来る。震える羽で風に飛び出した瞬間、私は悟った。生き延びるとは、空を選ぶことだ。孤独は死を呼び、群れは生を運ぶ。だから私は、仲間と共に枝から枝へ飛び移る。吹雪の中でも、呼び声は灯火のように消えない。夜は仲間と身を寄せ合い、丸い塊になって眠る。小さな体が集まれば、まるで一羽の大きな命になったようだった。けれど森は、霊気だけが敵ではない。闇にはフクロウの目が光り、枝には天の足音が忍び寄る。その恐怖を超えて、仲間と寄り添うぬくもりこそが、生の証だった。春。雪解けの水が森を潤す頃、私は伴侶を見つけた。互いにさえずりを交わし、同じ枝に止まる。愛とは言葉ではなく、並んで羽を震わせることだった。苔や地位を集め、雲糸で結び、2000枚もの羽毛を敷き詰めて巣を作る。それは小さな体には途方もない仕事。けれど私は知っていた。未来は努力の形でしか生まれないと。卵は8つ、9つ、時には12。やがてヒナが生まれ、絶え間ない餌運びの日々が始まる。だが、ヒナの多くは冬を越せない。だからこそ、与える餌の一口一口に、私は未来を託した。夏。ヒナたちは枝の端に立ち、羽を震わせていた。私はただ見守るしかない。飛び方は教えられる。けれど、飛ぶ勇気だけは渡せない。やがて一羽が空へ舞い上がり、続いて次のヒナも飛び立った。その瞬間、私の胸に広がったのは、誇りと不安が入り混じる痛みだった。子を送り出すということは、命を手放すこと。けれどそれは、私の命が未来へ受け継がれた証でもあった。秋の実りをはみ、虫を追い、私は体に脂肪を溜め込んだ。すべては冬を越えるため。やがて森が沈黙に戻る。吹雪が木々を揺らし、雪が世界を閉ざす。シマエナガの寿命は平均に3年。けれど7年生き延びた仲間の記録もある。私がそこまでたどり着けるかはわからない。それでも仲間と並んで眠れば、私は一人ではない。白い羽に隠された冬の物語。この冬を越せるかはわからない。けれど必ず、春は巡ってくる。私の羽は次の命に受け継がれ、森に新しい声が響くだろう。私は今日も、眠りながら仲間の声を探す。耳が覚えている声は、心を導く羅針盤だ。もし雪の中で白い羽を見つけたなら、思い出してほしい。小さな命も、寄り添えば冬を越えられるということを。